ほら見たことか。韓国が大損こいた工事を日本が受注したら、業界1位のサムスン物産は海外進出の足がかりとしてオーストラリアのロイヒル鉄鉱山建設に挑み、世界最大級の案件を契約して一山当てるぞ。と他社が腰を抜かすほどの低価格と短い工期で受注。ところがその強引なやり方があだとなった。工期は大幅に遅延し、期限までに鉄鉱山が完成しなかったため、出荷が遅れたせいで大損した。遅延金を払え。とサムスンは訴えられた。ところが下請け企業のせいで遅延した。と逆切れをかまし裁判は泥沼化。結果サムスンが1000億円を支払い、完全撤退となった。その後ある企業にオファーがかかった。それは住友金属鉱山。採掘から精錬まで一貫して担当してほしいと依頼された。住友は2年の調査期間を設け慎重に工事を進め、かつてゴミ同然だった低品質の鉱石を宝の山に変えて現地経済の活性化につながった。これに現地民は、日本人は一度始めれば途中で慣れ出さない。目先の利益よりも相手の得を優先する日本はさすがと大絶賛。300年に及ぶ日本の鉱山開発技術はまだまだ韓国には早かったようだな。